きまはい、す。どうもお願いします。ご視聴ありがとうございます。カプリキャンプです。今年最後のアウトドア、利根川遊遊公園焚き火しに行きました。また来年も焚き火したりキャンプしたりしていきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。お疲れ様です。